はい、皆さん、こんにちは。今回何に関して言及させていただきたいかというと、番組をご視聴いただいている方から質問いただきまして、その質問に対してのご回答をさせていただきたいと思います。今回何に関してかっていうと、ちょっとメールでねいただいたんだけど、ちょっと読ませさせていただきたいと思います。あきらさん、いつもね、動画を拝見させていただいているものです。あきらさんは今までね、長期留学駐在、そして93カ国渡航ということで、数多くの国々にね行かれ、そして生活をされてきたということなんですけど、その中でアキラさんが感じる、世界での、日本に対して、の、いわゆる親日度合いが高い国、親日国、そして反日の国々に対してどこの国になるのか教えていただきたいと思います。ぜひとも言及お願いしますということをいただきました。で、今回言及させていただきたいと思います。今ですね、国連が認めてるだけで193カ国あります。193カ国の国々があって、その中で、まあ、自分自身は93カ国ですね、半分近い国々に行きました。アフリカに関してはモロッコだけなんだね。アフリカ以外のところはほとんど大体と思った。アジアに関しては北朝鮮とモルジブとパキスタン以外は行きましたね。で、中南米に関しては10カ国で、もちろん北米、カナダ、アメリカも行き、オーストラリア留学、フィジーには駐在、タイと、ベトナムも駐在していました。ヨーロッパに関しては全ての国ですね、行きました。その中で、どこの国が親日で、どこの国が反日なのかという回答ですね。海外、まあ、出たことがある人とかね、まあ、海外ちょっと触り程度でね、まあ、英語を例えば習得して、その中でまあ数多くの国々と実際生で接してみるとまた変わってくるんですね。やっぱり自分の場合だったら、例えば留学して英語がしっかり話せるようになるまではやっぱり外国人との交流がしないので、ね、まあ、どこどこの情報で勝手に物を語ってたりもしてたんだけど、実際やっぱり自分自身が接してみてね感じたのがね、やっぱり英語力が増せば増すほどやっぱりそういったところが詳しく分かってくるんだけど、世界を見てみて、いわゆる反日と呼ばれている国、日本が嫌いな国というのは非常に少ないなっていうのは実感しましたね。じゃあ逆に最初に親日の前に反日の国からどこですかということから、ね、その件から言及させていただきたいんだけど、まず反日と呼ばれている国に関しては、やっぱり朝鮮半島ですね。韓国であり、北朝鮮、そして中国、この三角国かなって感じはします。特に、韓国に関してはね、やっぱり日本に対してよく思ってない人々が非常に多いというのがね、やっぱり実感しました。これは韓国の人々とは一緒に住んだりとか、一緒に働いたり、一緒に旅行したりとかね、一緒に食事したりを数万人規模でしてきた身なので、やっぱりそういった彼らと話すと、最初のうちはわからないよね。だから当たり障りのないような感じで付き合ってるとそういうのなかなか見えてこないんだよね。だから英語も話せずに、まともに意思疎通できずにだとわからないんだけど、英語力が増してって、そこのところで、多く接してくるとね、ああやっぱりこの人たち反日だなっていうね、なんかもうその日本に対していろいろ攻めてくる、嘘でも何でもついてね、そういったところのを見て、少しやっぱり私自身もね、へきへきとしたものがありました。北朝鮮に関してはどうかっていうと、情報がないのでね、あれなんですけど、まあ北朝鮮も南と同じくやはり反日であることは間違いないわけですね。北朝鮮による拉致の問題に関しても許せる問題ではないんだけど、では中国はどうかということです。中国に関しては韓国に比べたら比率が少しだけ下がります。韓国の例えば反日度合いとしては、ね、90% 超えです。9人に1人、10人に9人はね、日本に対して良い感情を持ってない、日本が嫌いだと答えるわけです。ただまあその中でも、1割ぐらい、10人に1人はそうでもない人もいるんだよね。でその中で 3%、 2% か 3% ぐらいは韓国が言ってることがおかしいというふうにね、いうふうにしっかりと真実を受け止めている方も中にはいるのが事実ですね。では中国はどうかということで、反日度合いとしては中国の人々の8割ぐらいですね、80% ぐらいが日本に対して良い感情を持ってない。なので、まあ、韓国に比べたら中国の方が反日度合いが、低くなるんだけど、それでもやっぱり反日度合いが強い国かなって感じがします。自分自身がやっぱり韓国もしくは中国に行ってね、やっぱり反日的な行為も受けたことがありますので、そこに関しては熟知しています。中国の人々に関してもね、一緒に行動したり、一緒に働いてもしてたのよくわかるんだけど、もちろんいい中国人はいい中国人にいると思います。これはね、自分自身も働いてきてもいいでね、いい中国人、生徒の女の子だったかな、あの子はいい子だったし、あれなんだけど、
全体的なものを見るとやっぱりその度合いかなって感じがします。で、じゃあ他の国々はどうかということですね。3割だから、それ以外の国々がまあはっきりと断定できる反日国ってその3国かなって感じがします。で、例えば先の大戦で戦ったアメリカ、その当時はアメリカはもちろん日本がもう嫌い 敵国ですから、日本がもう敵ということは反日ですよね。もちろんその通り、その当時はね。で、そこが戦後になってアメリカの陣営に日本は組み込まれて、で、そこから、同じ陣営としてということで、なんで仲間意識が出てきているので、今このアメリカにおいて、かつてはアメリカにおいてね、あとはバブルの時代なんかもそうなんだ、ジャパンパシフィックなどが行われてね、日本に対して良い感情を持ってない人もいたのは事実なんだけど、今においてはまあ日本を敵視している国人々も少なからず 1% とかそのくらいいると思うんだけど、まあやっぱり韓国とか中国とかに比べたら、感情的なものはまだ反日は非常に少ないかなって感じがします。親日的なものになると、またこれはまたね、アメリカ人が親日的っていうと、これもまたなかなか、いないんだけど、それでも自分自身のアメリカ人の友達なんか結構親日的な人が多いかなって感じがする。ノバで、まあ、出会うね、アメリカ人の講師の人なんかも基本的には親日かなと思うんだけど、あとロシアに関してね、ロシアなんかも日本とは非常に微妙な関係です。北方領土の問題もありますね。北方領土ということで、これは我々の固有の領土ですから、その問題があり、そしてどうしても戦後の体制っていうのはアメリカの体制に組み込まれているので、いわゆる共産社会主義陣営、ソ連で親玉だった、ロシアに対してね、良い感情を持たない人も多いと思うんだけど、ロシア人はそれではどうかということなんです。日本に対しての感情ですね。これはアメリカと同じく、ロシアにおいても反日教育なるものは行われてないんです。ただまあ領土問題になればそうだし、もちろん教育の歴史の分野になって、先の大戦のことになると、やっぱりそこの部分で日本は悪く書かれているわけであってね、そういうふうになるんだけど、例えば韓国とかもしくは中国のように、アメリカもしくはロシアに関してもものすごく徹底的にやってるかってやってもないんですね。なので、ロシアに関しても、反日ではない、どちらかというと親日的な人も結構いるのが実はですね、日本語を学んでる人もいるわけです。まあもちろんスパイもいるから気をつけないといけないんだけどね、ロシアとかね、 KGB につながる SVR ってスパイがまだありますからね。で、日本と関わりが深い国々ですね。で、あとはじゃあどうでしょうか。反日と呼ばれて元反日だった国とかだったら、じゃあどこかというところで、ね、伝えさせていただくと、オランダなんかはもともと戦後のしばらくは反日だった国でもあります。これはなぜかというと、先の大戦において我々日本軍はね、インドネシアに、進出しました。その際インドネシアの人々はオランダからの植民地からの脱却を図りたい日本兵を歓迎したんです。だからその中でムルデカとかね、独立運動がその、日本が戦争を負けた後にね、オランダ最初植民地化を図ったオランダから独立を図った、こういったこともあります。なのでインドネシアの人からすると日本はすごくいい。ただその当時のオランダの人々からするとね、日本がそういうふうにやったということで、よく思ってなかった人もいたので、戦後のちょっとしばらくのあたりは反日だった国です。ただまあ考えようによってね、まあ、私はオランダも行ったこと、オランダの友達もいるんだけど、オランダっていうのはかつては江戸時代鎖国を敷いた時代に、幕府はオランダだけに許可をしてたんですね。だからその考えていくと、オランダと日本のつながりっていうのはすごくつながりが強いものだから、私はオランダという国に対してはね、まあ過去その先の大戦ではね、戦い合った仲なんだけど、まあ、仲良くできる国だなって思うところです。で、あとはフィリピンに関してね、これはフィリピンに関してよく聞かれるんですね。戦後が反日だったのかなんとかとか聞かれるんだけど、フィリピンに関しては、アメリカ派もいれば日本派もいたんですね。ただどちらかといったらアメリカ派に救うが多かった。これなぜかっていうと宗教の問題ですね。フィリピンにおいてはキリスト教徒が数多くいます。これはスペインの植民地だった長くあって、そしてその後アメリカの植民地、その時代に、徹底的に、改宗されてね、キリスト教徒が非常に多いんです。だからその宗教的な意味合いからどうしてもちょっとアメリカに付く側の人が比率が多かったんだけど、それでも日本側に付くフィリピンの人々もいたので、あれなんだけど、まあでも戦後の体制としてはどうしてもやっぱりそういういわゆるアメリカ派がね目立ってたんで、そういうのになるんだけどね。ただまあ
現状を考えていくとね、私自身、まあ、フィリピンとはしますし、フィリピン人なんか見ると日本に対しては良い感情を持ってる人が多いのかなって感じはしますね。はい、だから今こういう人的交流なんかもあってね、あとは日比の、根結の人なんかも結構いますけど、うん、私の周りなんかもね、だからフィリピンは今例えば中国とかね、問題だ韓国に対してはまあいい感じを持ってない、そういったところでいろんな意味では日本とはまあ価値観を共有できるのかなって感じはします。はい、で、じゃあ親日国はどうか、じゃあここからちょっと今反日国からもしくはもともと反日だったとかね、そういったところから始めさせていただきましたけど、親日国はどうかということで説明させていただきたいと思います。私の中では親日国の中で親日国ということで、まあ、世界で見てみると親日国は多いし、その親日国の度合いでもこう上下があるわけであってね、親日的な国、確実に親日国と断定できる国、親日化が多い、ね、そういったものがあるんだけど、タイはねやっぱり世界の中でも親日国の中でも親日かなって感じはします。それがタイ、国民の 97%、8% ぐらい、少し最近少し落ちたかな、それでもまだ高いですね。90数%の人が日本が非常に、尊敬して日本が好きだと答えます。で、それだけの日本が、まあ、自分自身はもともとタイのバンコク駐在してましたけど、非常にやっぱり居心地が良かったしね、やっぱり日本人、日本の文化も流行っていて、日本食もあってね、日本に行きたい、日本はすごい、そういうふうなとこを聞いて、ああこの国はやっぱりタイは親日だなっていうのを実感して、タイという国はもともとね、さっきの大戦の時も独立国で、アジアでは唯一とか日本とともに、独立国であったわけだ。その中で戦前からずっとつながりが強いタイということでね、私はタイに関しては前々から伝えさせていただいてます。そしてパラオです。パラオに関しては、第一次世界大戦が終わり、第一次世界大戦時は、いわゆる日英同盟のもとにね、そこで、連合国で参加しましたね。連合国で参加し、例えばマルタの方、地中海にも軍隊、艦隊派遣したりとか、したりしました。そこで、まあ、その時はドイツとね、オーストリアと戦ったりしてたわけだけど、戦争終わった後、第一次世界大戦が終わった後に、ドイツの委任統治領だったパラオね、あとミクロネシアもそう含めて、日本のね、委任統治領だったわけで、そこから30年近くね、日本が委任統治をするということで、インフラを整えたりしてね、まあ、非常にそこのところでパラオの人々は日本に対して非常に感謝していると。これは自分自身が実際、パラオに行き、ペリリー島なども行きね、実際自分で、まあ、このチャンネルでも他のチャンネルでもアップさせていただいてますけど、非常にまあ親日だというね、もう我々は日本を尊敬している、そういうふうにね、どこでもいろいろ言われましたね。だからその中でやっぱりパラオという国、やっぱりおすすめかなって感じはします。あとは台湾ですね。台湾も親日です。台湾に関してはただまあ台北とその周辺が外省人、内省人、本省人ってあって、いわゆる内省本省人っていうのは、戦前から日本が統治する前から以前からね、住んでいた人々で、外省人は、国境、の戦いね、中国国民党と共産党の戦いで国民と敗れて、そこで大陸から渡ってきた人々を、これを外省人と言います。その外省人はどちらかといったら大陸寄りなんだけど、内省人はまあ日本寄りということで、まあ、その中でまあ非常に親日度が高いということで、日本に対して、かつてまあ台湾に関しても一緒にさせていただきましたけど、やはり台湾もね、日本に対して非常に良い感情を持っている人が多い親日国だなっていうのは実感しました。まあ、今は中国共産党との関係でいろいろ大変なんだけど、中国との関係でね、とにかく台湾に関しても親日国だなって実感しました。あとはどこかなって考えていくとね、まあ、東南アジア全般的にどこもやっぱり親日的です。だから今言ったところは特に親日であって、例えばベトナムなんかもね、まあ、今不良外国人の問題でちょっと問題になってるんだけど、いわゆる心情的なものからすると日本に対して良い感情を持ってる人も多い。これはやはり私自身がね、駐在して分かったことだし、ミャンマーに関しても同じくですね。ミャンマー政府はどちらかというと今までずっと戦後の体制としては中国と、まあ、結びつきが強かったんだけど、心の国民の心の心情としては日本と近づきたかった、こういったところがあります。あとはマレーシア、マレーとかね、インドネシアとかブルネーあたりもやっぱり日本に対して良い感情を持っている、非常に、まあ、これも親日国であるのは間違いないかなって感じがします。親日国の中でも親日といったのは先ほどの国々なんだよね。あとはじゃあトルコですね。トルコ、ちょっと離れてトルコ、トルコに関してはエルトゥルゴールのね、遭難事故で和歌山の人々が助けて、
そこから、まあ、音業を感じて日本はすごいという広まってね、まあ、教育でも習ってますから、そこでやっぱり日本と、トルコは兄弟みたいな感じでね、いうふうに言うトルコ人も非常に多くいたのが実情です。実際自分自身がトルコ人と接するときに必ず言ってその話が出てきてね、日本とは So we are brothers in Japan and Turkey are brothers って感じね、like brothers って感じ言われて、そういう感じで言われるわけで、まあ、非常にね、まあ、親日的な国だなって感じがします。あとはヨーロッパに関してはどうかですね。ヨーロッパだと、まあ基本的に外資で侵入しろよかな。まあ、例えばポーランドは前ポーランドの転送コーチを助けたということで、そういったところもね、やっぱり日本が、もしくは旧ソ連のソ連、ロシアとの戦いで日露戦争に勝ってる点とかでね、ロシアから脅威を受けていた国々なんかは割と日本に対して良い感情を持ってます。バルト三国とか、フィンランド。このフィンランドも私はヨーロッパの中で侵入しろだと思います。やっぱり、フィンランド行った時は日本人というだけですごく笑顔になったりとか、女の子がね。だから、フィンランドはね、いいね。ポーランドもそうなんだけど、あとバルト三国ね。で、あとはイタリアね。かつての、盟友と同じ同盟、あの、枢軸国で戦ったイタリアとかね。イタリアも、まあ、いい加減な人多いんだけど、イタリアなんかも割とそういう親日的な人多いし、まあ、俺は好きだけど、イタリア人はね。で、あとは、まあ、スペインとかね、ポルトガルあたりも割と、対日感情がいいかなと思います。フランスなんかもね、なんか鼻高々っていうんだけど、フランスのパリのジャパンエキスポなんか見るとね、日本に対してやっぱ良い感情を持ってる人は非常に多いなって実感しました。なので親日に日派が多い国かなって感じはします。 100% 断定で、じゃあ親日国だって断定するってもあれかもしれないんだけど、フランスは本当に親日的な多いで、ドイツに関しても同じく、一応さっきの対戦ではね、同じ数字国が戦ってるっていうのもあって、同じように負けて同じような経済発展したということで、その中で非常に親近感を持つ、ドイツ人も多いのが実情で、これも割と親日化が多い国、かなって感じはしますね。はい。で、あとは、オーストラリアとかニュージーランドなんかになると、どうしてもなんか、捕鯨なんとかって言うんだけど、実際自分が住んでたからね。で、実際そうでもない。だから戦争終わった後あたりっていうのはね、これオランダと同じように、あんまり日本に対して良い感情を持ってなかった。例えばなんでかっていうと、オーストラリアに対して戦ってるしね。この太平洋でね。あとは、軍隊を、派遣して、その、弾位をね、空襲してるしね。まあそういったところがあるんで、良い感情を持ってなかった人多いんだけど、まあ戦後の、いわゆる日豪間の、関係に関しては、貿易面でも人的交流でも密接ですから、戦後に生まれた世代に関しては日本に対して良い感情を持っている人が非常に多い。私はまあ不快な思いをしたことないしね、親日国と言ってもいいんじゃないかなと思いますね、ニュージーランドに関してもね。で、あとは中南米ですね。中南米ということで、中南米ということで、特に中南米で親日と感じたのは私はアルゼンチンですね。アルゼンチンということで、アルゼンチンに関してはね、かつてまあ、先の大戦以前に、で、世界でも本当に豊かな国だったんですね。力がある国だったんです。その中でまあ、アメリカにどうしても中南米諸国が従う感じで、連合国がついてたんだけど、アルゼンチンだけは、中立の立場を保ってます。どちらかといったら枢軸国側ということね。なので、まあ、日系人は庇護されたりとか、例えばなんでヒトラーとか、ヒトラーの側近などがアルゼンチンに移住したか、戦後にね。逃げた、そういったところがあるんですね。その中で、まあ、アルゼンチンということで、非常に日本というとやっぱり黒澤明監督のあれとかね、いろいろ言われたりとか、日本に対していい感じを持っている人が多いので、アルゼンチンやっぱ良かったかなって感じはします。あとはコロンビアね。意外にコロンビアっていうとなかなか麻薬とかそういう印象が強いんだけど、コロンビアなんかも結構日本に対して良い感情を持っている人々が非常に多いというのを実感しましたね。はい。なので今ね、今回は視聴者からの質問ということで、世界の親日もしくは反日国、親日的な国はどこでしょうかという質問をいただきましたので、回答させていただきました。モンゴルなんか昔は反日だったんでね、戦争終わった後。なんでかというとロシアとかについてたんで、そこのところで、まあ、どうしてもノモンハン事件もあってね、あれなんだけど、だけどこの近年においてはね、人的交流も盛んに行われて、モンゴルの モンゴル人が相撲に参加するとあって、親日的な人々が非常に多くなってきているのも、これまた事実なのかなって感じはします。はい、あとはブータンね。ブータンも、そう忘れた、ブータンも親日国ですね。ブータンも非常に日本に対して良い感情を持っている。インドに関しても、日本に対して良い感情を持っている人が多い。これスリランカもそうだね。バングラもそうだし。
だからそう考えると、その親日国もしくは親日的な国々がほとんどだなって実感してしまうんだけど、これからもこういった件に関しては、言及していきたいし、実際外国人に日本に対してどう思うかね。 What do you think about Japan? って感じでね。 Yeah, I want to go to Japan. I want to go to Japan in the future. まあよくそういう感じでみんなね、将来日本に行きたいって感じで言う人が多いんだけど、その質問としてね、これから聞いていこうと思って、このチャンネルでも英語で質問して英語で回答してもらおうかなと思ってますので、楽しみにしていただければと思います。まあ日本ができる人は、ね、日本語でね回答してもらおうと思ってるんだけど、ということで、今後ともよろしくお願いいたします。チャンネル登録いただいてない方はぜひともチャンネル登録いただければと思います。これからも有意義な動画を発信していきますので、よろしくお願いいたします。